ここからですね、いつも通り原神をプレイしていきたいですね。はいはいはい。ゆうまくんが世界ランク7ですかね。7です。はい、ようやくパーティーもできつつあるということなんで、はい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 、新境螺旋に挑戦していただきたいっていう企画なんですけれど、はいはいはい、まあ、ちなみにゆうまくんが今どういったパーティー編成で遊んでいるのかとかね、ね、気になりますね。はいはいはい、もし準備とか必要なら我々手伝いますから。そうそう、確かに確かに。それこそあの素材集めとかね、とかね、そう、全然手伝いますって。マジっすか。今どんな感じなの。今ね、基本はアルハイゼン使ってて、アルハイゼン、アルハイゼン基準の激化パーティー、うん、あーいい、雷とね、ミコがいて、シノブがいて、で、あと一人はカズハを今、あ、カズハね、再生下げられる、はい、なるほど、っていう感じですね。カーンとかはどんな感じなの。カーンはね、80まで上げてて、まあ、まあまあまあ全然80、そう、ここまで上げてますね。そっか、でも後発組だけど結構いろんなキャラを ねしっかり育ててるね。そう、最初に取ったのはカーンで。あ、そうだったんだね。そう、まあ、強いしね、可愛いし、そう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 、ね、このタイミングで取って。カーベはカーベ、カーベは、カーベは50レベルです。いやいや、50レベルです、ね、まあ、これからっていう感じのね、うん、あれが見受けられます。カーベの素材取りに行くボス、確かにカーベは突破の、カーベって突破なんだっけ、ボス突破はね、あいつ歩いてくるやつですね。歩いてマッシュラプトル、そうそう、あ、マッシュラプトル、マッシュラプトル、なんか行きやすい位置ではあるかな、まだ。確かにワープポイントのすぐ近くですね。そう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 、確かに。マッシュラプトルじゃない、マッシュラプトルじゃない、砂漠の方のやつだっけ。あれだ、無双の草か。あ、草か、あ、草と、あと、あの、あれだ、花だ、特産品の。あ、そう、花はね、花はね、赤い花、山ほど集めてますね。お、あ、いっぱいある、あ、いっぱい、やっぱり、いっぱいあるね。あれだね、無双の草かな、無双の草が足りへんね。じゃあ、それをいきますか。そうか、無双の草か。マップを開いて、ちょっと PS で、 PS 初心者でございます。罰が決定だからね。罰が決定、これか。最初無双の草どこにいんのか全然わかんない。これ、あ、昇格がいるぞや、そこに。あ、嘘、どこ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 、省庁、省庁、省庁ちょうだい。昇格どこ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 、あっちに昇格っぽいの見える。いるいるいる。え、行っていいかな。いや、行っていいかな。あれ、いや、先輩、先輩たち、いや、先輩、え、我慢できない、もう我慢できない、もう我慢できない、もう我慢できない、あ、しかも、あ、取れなかった、一匹しか取れなかった。やっせんな、呪言、呪言、呪言、行きますか。さあ行きましょうかね。こっちからか、確か飛び、あ、どうやって行くの、どっかから飛び降りれたような、こっから飛び降りて下じゃなかったっけ、こっから飛んで下の時ここか。パーティー、どんな変、どういうパーティーで行くんだ、どうやって行くんだ、このパーティー、このパーティーは現状、ここだ、この下のとこだ。現状、あ、はい、アルハイゼン、あ、でもあのシン、前のシンくんが回復してくれるからシールド貼ってくれれば、はい、いけるっしょ。え、マジで俺雷金4セットにしてるからいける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 。物理運用なんだけどこれ、全然物理勝利どうしようか、じゃあ僕回復出しましょうか。変えた方がいいかな、どうしよう、どうしようか、とじゃあこれはどうすっかな、誰で行こうかな。はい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 、あ、内田、そしたらじゃあ俺国政にしようかな。あ、じゃあこうするか、あ、国政使ってくれるから、じゃあってことはカズハとかでもいいかも、ね、じゃあそのままカズハで行って、ああああ、これか、はいはいはい、いいね、これでいいんちゃう、オッケー、やってきましょうか。あ、回復すんで、すっごい減ってる、どこいる、あ、ニューン、ニューン、あー、気持ちいい、気持ちいい、気持ちいい、デトックス、デトックス、デトックス、うぅふぅ、ニャッホーイ、うぅふぅ、ういふぅ、シンクいなくない、シンクどこ、あ、シンク、シンク、シンク、あー、行くわよ、行くわよ、行くわよ、え、ちょっと人とやるの初めてなの。マジか、は、初めての、初めてですね。うわあ、待って、こいつ何してくる、その草何してくるんだっけ、忘れちゃった、俺もサラが出ない、え、あ、なんかさ、最後にあの草のやつなんかやんなきゃいけないやつだっけ。ああ、だから草なんか絶対必要だった気がするんだよね。草と雷だ、そうか、そうだそうだ、草か雷、爆発しないかな、無知だ、ほらここにクラゲ置いとくから、やった、あ、やった、心が綺麗な人にしか見えない俺前回見えなかったから痛かった。そろそろかな、うん、お、
あの草の物、草の物頼む、草の物、草の物頼む。あ、そっかそっかそっか、私がね、そう、草配膳様頼みます。あなた配膳で、あなた配膳で、あなた配膳で、なんか出てくるんでしたっけ。いやだ、痛い。あー、こいつ来た、頼むぞ。お、どこだどこだどこだ、ジョーカー、ジョーカー、これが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 ジョーカー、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 うわー、しゃしゃ、おいしょしょ、おいしょしょ、オッケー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 、素晴らしい、そういうこと。あー、よし、もらうぞ。やったー。じゃあこれをなんか来い、これでレモンもらったか。味わい、味わい深い生物。味わい深い、ちゃんとラジオ聞いてんで、なあ、僕も大変味わい深い生物、味わい深い生物が来た。来たね。よっしゃー、オッケー、出ました、2個出ました。いいねいいねいいね。あといくつ、4つ。確かに別のやつを言って、いいね。じゃあ次は何行く、何行く、何取りない、何育てたい。ね、そうですね、缶は給湯樹か。あー、これですね、給湯樹とあれか。あ、待って、これさ、もう多分作れるよ。作れるね。石があれば作れますね。変換器で合成して。あ、そっか、足りるかもしれない。足りる合成がワンチャン。さあ、ティマヨスってなんであんな位置にいるんですか。それは、ね、ちゃんと話しかけて合成台使っていいって感じで使える。改善されたよね。なんか最初の方でティマヨストラップやった。合成台使っていいって選択肢が出るから。ティマヨスがいなくどうぞ使ってくれるって。すごい位置いますよね。そうだよね。どうするどうする。じゃあちょっと一回合成行きますか。合成行くか。あ、確かにリウエの方が早くは。じゃあリウエで一回合成してみて。そうしよっか。で足りなかったら給湯銃に行って、うん、氷取りますか。実に心地よい青年よ。綺麗だな、なんか。ここにはねティマイオスいないから。ティマイオス。そうなんですよね。ここはそうやりやすい。俺でも大体モンド行っちゃうんだよね。わかる、ね。同じくなんか安心する。そう、落ち着きますよね。いいよね。並べ替えも勝手にされる。ちょっと待って、これで氷だから、あー、ないない。いや、あの変換できない。変換もできる。そっか、別のやつで、氷は、あ、全然あるある、赤があるから、赤以外でもできるし、うん、これでじゃあまずは変転をしますと、ね、あ、2個。ちょっとこうプレイがいいんだよ、プレイがごめんなさい、ちょっといいんだよ、そこで手間取ってしまって、スマホでずっとやってる。わかる。わかる。そう。どこで何を、タッチパネルじゃないですか、スマホだと。うん、なんか直感でプレイできるんですけど。でもそんな感じだから全然。これで作れるんちゃう？これで、これだ。はい。そうだ。それだとトリックフラワーの蜜が一つだっけな、確か。スススス。これか？玄関の蜜か。そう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 。これを一個。これをね、これあれなんですよ。わかる。ないの？ホイバーさん、いや、これね。バフあるキャラ、キャラのバフのあるやつに勝手に設定される仕様追加されないですか。それはね、俺もね常々思ってるんですよ。これ毎回毎回に変えるのね、大変なんですよ。それは常々僕も思ってるんです。そう、ここをね、固定する仕様にしてほしいです。それはある。そういう細かい要望をちょっとやってるうちにやっぱ出てくるよね。でもそうなんですよね。そうなんですよ、ね、ぜひ。それはやっぱそう、好きだからこそのね。そうなんです。よし、これでこれでカウンが、これでカウンが育てられるはず。上様を、上様、銃撃が強いからね。いや、そうそう、実はアモスは持ってるんです。おー、じゃあめっちゃ強いじゃん。エサ特攻だよ、使うべきだよ。そうなんです、アモスがあるんだったらもう完璧に、もう完璧なアタッカーだよ。でアットパッ、やった。いやー、いいねー、嬉しい。突破するとレベル上げたくなっちゃうけど、81ぐらいまで止めといた方がいいかも。これぐらいでじゃあ、うん、ちょっとね、あんま本がね、あんまないんで、経験も、ね、いや、そうだよね。そうなんです。よっしゃ、これでカウン結構強くなったんですか。これで、ね、アタッカーとしてもかなり、はい、うん、2パーティー目をカウンメインで行こうかなと思うんですけど、うん、凍結か蒸発妖怪。ベネットはちなみに妖怪か、何突させてる。ベネット80までいってます。で突はしてないですね。あ、じゃあ80止まってます。普通に使えるはずだ ね、 ね、なんか変化球じゃなくて、変化球じゃなくて、変化球じゃなくて、そうそう、6突させちゃうと、その金星の方の元素に、ね、変わっちゃうから。じゃあベネット入れて、ベネット入れて、でチャンリンも一応上げてますね。あ、いいじゃん。じゃあベネシャンリンで、ベネシャン、ね、スナップシャンリンで爆発して、でシールド取ってみたいな感じで。そうか、4人目が、そうですね、4人目むずいよね。4人目何がいいですかね。ベネシャンリン、カンウ、カンウ、この3人マストで妖怪か。そしたら妖怪パーティーだよね。まあ、神格とか欲しいところなんだけど。カンウめっちゃ可愛いな。それ
果まあそうか、そうね、まあでもこれだったらキララでシールドがなんか安牌な気がするけど、キララシールド、うん、もしくはなんかディオナ入れて氷鏡面狙うとか。あ、ディオナね、ディオナはね、さすがシン君。あれウェンティ持ってるじゃん。あ、ウェンティ、ウェンティで敵を吸う。ウェンティはね、ウェンティでレベル9っすよ、シン君。おい、シン君レベル9っすよ。すみません、あのお前ちょっとティマイオスのとこに来い。先にちょっと先に数あげちゃったな。おいおいおい、勝利ないよ、勝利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 はいなかったです。勝利はいません、勝利はいません。パーティーしかいねえじゃねえか。ウェンティは本当に初期の初期に、本当の初期、最初の時だけに一回やった時に取れたっていう。ことね。楽しみ。あれ、あれ、お姉ちゃん、お姉ちゃん、あ、姉ちゃん、あ、だ、フィッシュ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 、やったー。ちょっとね。いやいや、勝ったぞ。勝ち負けじゃないんだ。ちょっとね、もう巫女がいるもんでね。先にそっちあげてます。そう、わかるわ。ナナもいいじゃん。ナナちゃん。あ、ナナちゃんもいますね。ナナちゃん取ったって、取ってあげてね。レベル1だよ。生まれ、生まれたばかりだ。生まれたてのナナちゃんです。かわいいな。ティナリさん。ティナリさん、ディシアさん。出会ってくると、そうなってくると。そっか、あ、じゃあディオナも1ってことか。ディオナも1で止まってますね。じゃあまあ、じゃあまあ、高いレベルのキャラでシールドを貼った方がいいかな。キララ。それかもう、完全にシールド貼り要因として、あのディオナ入れてシールドだけ貼ってもらってすぐに引っ込めてっていうのでも、あー、貼るだけ貼ってキララ、うん、そうね、どうですか、キララ、キララかな、キララ、キララかわいい、キララか、無理やりカーベを使うって言っても無理、そうなってくると水元素必要になってくるから、そうなんだよね、水元素はね、いないんですよね。バーバラはいないの？バーバラはいるんですけど育ててないですね。なるほど、まだまだ育ってないってことか。20ぐらいまで育つとかも、うん、こんな、あー、いたいたいた。じゃあやっぱあの、ね、ベネチャンリンカンを軸にし て, してまあそこにキララかな、うん、の方が安全かな、うん、まあね、燃焼も入るしね。そうだね、草でね、ちゃんと草で。じゃあなんかパーティーは、そうね、これそんな感じで、じゃあちょっと行ってみますかね。お、